たせしました。メリークリスマス挨拶の仕方、これで合ってます？合ってるみたいですね。よかったです。そういえばクリスマスは恋人と過ごすものと言っても、具体的に何をするのでしょう。あ、それはバッチリ予習してきました。準備しているので楽しみにしていてくださいね。ですが、プレゼントの他は一体何をすれば。とりあえずお食事でもいかがですか。ではどこかお店に入りましょう。今夜は冷えますね。それでもしよければなのですが、手つなぎませんか。まさかどこも満席だなんて。そうですね、次回への教訓にします。ダメです。せっかくあなたと過ごせる時間なのにもうお別れだなんて、寂しすぎます。あ、もしかしてあなたのご自宅にですか？それは願ったり叶ったりですけれど。なら手土産としてケーキを買わせてください。せっかくのクリスマスですからね。あ、お店はあちらのようです。行ってみましょう。これは負け試合でしょうか。いえ、勝負は最後までわかりません。攻めてみましょう。すみません、クリスマスケーキってまだありますでしょうか。はい、ございますよ。やはり。え、ちょうど先ほど予約のキャンセルが出まして。本当ですか。でしたらぜひお一ついただけますでしょうか。かしこまりました。ご用意いたしますので少々お待ちください。まさに起死回生の一手でしたね。驚きました。私もです。あなたといると本当に退屈しません。今日私の隣にいるのがあなたでよかった。あなたと一緒だから余計にそう思うのかもしれませんけれど、残してももったいないですもんね。お言葉に甘えていただきます。あなたもぜひもっと食べて。こういう一面初めて見ました。クリスマスってお得な日なんですね。あ、そうです、すっかりと忘れていましたが、こちらプレゼントです。受け取っていただけますか。来年はさらに寒くなるそうです。どうか風邪などひかれないようご自愛ください。あなたは私だけでなく多くの人に必要とされているのですから。私が盤上で戦っている間、あなたはあなたの戦いをしていたんですよね。その回答として、きっと私のように救われた人は大勢いるんでしょう。だから代表してっていうのもおこがましいですけど、改めてお礼を言いたくて。本当にありがとう。はい、本当は
あなたが危険な問題に巻き込まれていないか尋ね